ルートメンブレンキットのルートメンブレンバー、これを使って補正をかけます。補正をかけるっていうのはどういうことかっていうと、近視にずれてってるので、そのずれた部分をですね、大概の場合この中隔のこの骨に、硬い骨に押されちゃうんです。そこの部分を削ってですね、